ガードがカナの体を隠して水着に着替えた。酒代はいただいたわ。グレイ様に届け、この想い。おお、水着が似合う演出を作り出した。私のとっておきの感想を見せてやろう。決まったな。ごめんなさい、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 ごめんなさい。熱い。お前か夏、何をするか。ヘメテが復活した。どこだラクサス。無理だね。参加できるわけねえだろクズ。そりゃ関係ねえだろ鬼かお前は。取材の記者が来る。私の可愛らしさにノックアウトされる。ルシーさん、ぜひあなたの可愛い笑顔をグラビアに。私はついにグラビアを飾る。しかもその記者は運命の人。ルシーさん、あなたを一生取材し続けたい。